鳥池見川神社は、千葉市花見川区にある神社。旧社格は孫社。神門は、五売に、東花と、変わり穂の大玉と、供養。当社の本殿は並列した三社殿からなり、以下の神々が祀られている。現在地から、北隣の地は、佐賀と称され、佐賀天皇ゆかりの地として伝わっており、朝廷と関係のある土地であったと考えられている。 上元11年に全国で薬病が流行した際に、この佐賀の地で須佐野オノ村が祀られたのが当社の始まりとされている。上平年間、佐賀天皇にゆかりのある平春、安氏という人物の子孫が当地周辺を開墾しようとして薬病が流行したところ、佐賀の地から須佐野オノ村の心境が出土し、薬病は土地を無断で犯したことから起きた。 災いであるという信託があった。上平4年にお詫びとして、社殿を創建し祭祀を営むと災難が収束し無事、開墾することができたと伝えられている。文禄年間、佐賀の地から、現在の花林大の地に社殿を潜座。現那2年、ケミ川を領有した、幕府旗本の金田正明が一族が崇敬していた、羽下の御霊神を、さらに寛永年間に当地にあった。 神社創建の祭神である伊ミノソンを合詞した。昭和62年に八坂神社からケミ川神社へ改称。ありがとうございます。